内部圧力安定してますも父ちゃんもう少し電圧を上げるもトラこれ以上負荷をかけたら危険だもこの数値ではまだ足りないもギリギリのラインまで攻める必要があるもわかったも聞くメーターをしっかり見てるもはいご主人様 よし準備完了だもんキフスイッチを入れるもん了解しましたもんさあ、ハナ目覚めの時だもんおいおいおい明かり全部消えてもうたで真っ暗で、何も見えへんよ まさか失敗しちゃったんですかどうかな花を最初に起動した時も一瞬真っ暗になったしでもちょっと長くないあうん。 みんな無事大丈夫やそのようなことより花は お、おおはようこれが新しい花ちゃんですかおおええー、やないかドラもなかなかの趣味しとるでにしてもずいぶん大人っぽくなったもんだねえ何やうらやましんかその口 二度と開かないようにしてやろうか。さあ、花。早速お前の実力を見せに行くも。了解しましたもん、ご主人。こ、こら、花。トラは一人で歩けるもん。ご主人は足が短いので。 花と移動する場合は、この方が効率的に移動できます。もん。何さらっとご主人様をディスってるんだもん。もう。花に抱っこされてまるで赤ちゃんだな。トラもう。もうとトラは赤ちゃんなんかじゃないもん。おおろら様さっさとおろすんだ。もんいいじゃないか。楽クチンだよ。その方が。 全然よくないもん。とト,トラは大人の階段を。